どうもビーレジェンド鍵谷です。ビーレジェンド染田です。はい、ということで、今回染田君とまたねトークやりたいと思います。先日ね、はい、染田君とのトークの中でこうバルクアップの話、クリーンバルクの話したんですけれども、はい、まあ結構ねあれ反響が良くて、ね、視聴回数も増えたんで、まあ前回の動画でねちょっと次は脱いでもらおうかななんて言ったんで脱いでもらおうかなと思うんですけど、はい、いきなりオープニングから脱ぎますか。あ、そんなことよりもあれだよ、今ここにこんなにデカデカと、はい、ポコちゃんペコちゃんいるのにこの話してなかったね。そう、先にそうですね、先にこの話をしましょうか。はい、これは20日の水曜日お昼12時から、販売開始されるポコちゃんのミルキーココアの1キロ、ね、でこれを記念してポコちゃんペコちゃんセット6400円お買い求めいただいた方に先着1500名にこのミルキーシェーカーを漏れなくプレゼントしますよというキャンペーンが20日ね、お昼12時から行われますので、ぜひお急ぎくださいっていうことですね。そうですね、はい、もう全部僕が言っちゃいました全部言ってきました、はい、いいね。じゃあ話戻しましょうか。はい、そう、やっぱりでかいよね。この間ジムいる時にさ、着替えてる時にちょっと見たけどさ、はい、結構前鋸筋あたりまでカットうっすら出てたよね。あ、そうですかね。俺ちゃんと見てる怖いですね。ちゃんと見てるということで、ちょっと、ね、脱いでもらうのどうかなと思うんですけど、皆さんどうでしょうか。はい、ね、みんな今声が聞こえましたよ。あ、本当ですか。染めた、脱げ脱げっていう声が見たくねえよみたいな声もなんかあったよね実は、はい、ありましたけどね。ちょっと披露してあげてよ。あ、いいですか、ね、いいよ、はい、ちょっとじゃあよいしょ。どんな感じなの画面映…お、いいね、お、いいね、いいじゃん、いい。ちょっともうちょっと上がってみて。はい、おいいね、顔切れ、お前と顔切れちゃうお、いいね、いいね。ちょっとサイドはどんな感じ。サイドですか。うん、いいね。お、いいね。ちょっと後ろバックポーズは。バックポーズですか。うん、狭いから。映りますかね。え、うん、もうちょっとかがもうか。はい。いいね。いいね。ちょっと胸張って。はい。いいね。いいね。ちょっとダブルバイ行こうか。ダブルバイ。いいね。もうちょっと背中肩甲骨寄せて。いいね。お、結構いいんじゃない。これぐらいタンニング入ってない状態でこれはいいんじゃない？ちょっと今度フロント行こうか、フロント。はい、はい、ターンライ。ターンフロント。いいね。お、白いよ。ちょっと顔は切れてるから、もうちょっと。そう。中腰が。そうそう、腰入れて、そう。いいね。はい、じゃあもう一回フロントダブルバイ行こうか。フロントダブルバイないよね。そうなんですね。もうちょっとあれだね、肘前出そうか。ああ、いいね。そう。それで3頭まで切れてきたね。もうこれ、この動画受けるのかな、いいのかな、これで。ちょっと分かんない。ポージングの指摘をする動画みたいになってるけどね。何の話しよう。そうですね。鍵谷さん結構大会とか見に行かれるじゃないですか。で、去年優勝された大林さんの大会見に行った時に、鍵谷さん一緒にこう試合見てて、うん、大林優勝するなみたいな言ってたじゃないですか。だから多分すごくそのどこがいいとかどこが悪いとか多分見る目っていうかすごくあると思うんですけど、まあ、すごくはないけどね。まあでも、うん、でちょっと僕やっぱり今年出ようかなっていうふうに思ってて、うん、でも言ってたでしょ、去年出る時も、はい、言ってたままでしょ。なんかいや、ひょっとしたら入賞もあるかもしれないっていう言い方してたでしょ、はいはい、で実際5位でギリギリ入賞だったでしょ。そうですね、だからそういうことですよ、はい、だけど他の選手が、はい、いい選手出てきたらそれはいくらこっちが良くても、はい、強烈なのがいっぱいいたら勝てないから。なるほど。でもまあそれなりにいけるだろうなって思ったけどね。ちょっと胸だいぶでかくなったね。ちょっと胸は一番僕好きなトレーニングではなってる、ね、肩がもうちょっといいよね、はい、肩幅骨格がいいからね、もともと。そう、それで聞きたい、ね、どこが強化したらいいかなっていうのを。ああ、もうそれたまたま言ってたの、ね、はい、腹筋のバルクをいるね。腹筋のバルクと、あとやっぱり肩がいるし、はい、腕もいるし、はい、背中もリアヘッドがないし、肩はリアヘッドないし、はい、大円筋ももうちょっと欲しいかな。こう、棘上棘下筋あたり、肩甲骨周りの骨、後背筋も、後背筋から僧帽筋のチューブとかあたりも欲しいね、はい、いいと思うよ。でもそう言われると時間がやっぱ足りないですね。そうね、はい、腹筋のバルクは欲しいかな。腹筋全然やってないんですよね。あ、やってないの。はい、いやもうどっちかっていうとボディよりもフィジークとか
朝フィットネスのそっちでしょ、はい、そう考えるとやっぱり腹筋は絶対いるよ、必須。じゃあちょっと強化しようと思います、うん、ああ染田くんぐらいハードにやるんだったらドラゴンフラッグとかやるといいかもね。ここでそうそうベンチに寝転がってこう、足をギューッとこう下ろすやつ、足上げて腰も上げて、はい、ギューッと下ろしていくやつ。収縮種目とストレッチ種目の兼ね合いだから、まあ、普通のクランチで収縮できるでしょ、はい、でも普通のクランチって結構あの、腹筋上部に効くのが多いから、はい、今もまあ腹筋上部もあれだけどやっぱもっとバルク出せば今ぐらいの脂肪だったらもっとこうポコンポコンってなってていいと思うから、はい、腹筋ですね、腹筋上部、筋と腹筋はもう必須だね、はい、だ胸ぐらいのバルキーな感じで腹筋があればだいぶインパクトあると思うけどね、はい、あ、 ありがとうございます、うん、腕周りどれぐらいなの上半測ったことない、鍵谷さん腕太いですよね。いやそれが意外と 太くないのよ、もう細くてね。今ちょっとトレーニングお休みされてたんで、もうこの間、はい、コールドであの36とかしかなかった。多分パンプしても30だから多分8とかじゃないかな、だから40ないよね。42ぐらい欲しいね、パンプで。だからコールドで40ぐらいあればかなり太いと思うけどね、はい、普通の状態でってことですね、うん、はい、こう何もしてない状態でね、結構腕トレやった後でパンプした後だったら、はい、大体 1.5 から2センチぐらいは太くなると思うから。入社した時カイデンさんとお話してる時とかも腕太いなと思ってたんですけど、うん、普段どんなトレーニングされてる？腕、はい、腕はだから今回この間あの3ヶ月半ぶりにこの月火水と3日連続やったのよね、はい、でもうね全身筋肉今もですか？今も特に右の二頭が強烈で、腕に関しては、はい、いやなんか俺ね女細い、これもう視聴者の人からしたらいやお前コールドで36ってお前どんだけ細いんだよって言われるような腕なのにちょっと恥ずかしいけど、でもやっぱりさっきも言った通り腹筋でもそうだし他の部位でもそうだけど収縮種目とストレッチ種目を入れるのがやっぱり大事だと思うから、はい、例えばダンベルカールとかだったらあの収縮でしょ、はい、で普通のダンベルカールだったらこうでしょ、はい、だけどインクラインさせて斜めになるとこうギューッと引っ張られるから、はい、あポコちゃんが邪魔で見えない、ギューッとこう引っ張られるから、はい、ストレッチするわけですよ、はい、でストレッチするとやっぱりストレッチ種目入れると結構強烈に入りますよね。あ、影田さんじゃあその2つを2頭に関しては、はい、ダンベルカール、カーブ、ケーブルカール、インクラインダンベルカールあたりかな。で3種目ぐらいですか、うん、あんま知らんでね、なんかねもう久しぶりにやるともう前腕に入っちゃって前腕めちゃくちゃ痛い。ちょっとじゃあちょっと違うとか腱鞘炎みたいな。だからこう握り込むんだろうね。ああ、なるほど。うん、であと力をこう入れるからでも多分ね握らなくてもね前腕に入っちゃうのね。昔はもっとでかかったけどね、あのテニスやった時とかは。ああ、そうなんですか。あのやっぱり利き腕やっぱり右だから、はい、右の前腕だけカニみたいだったもん。カニ。自分でもやっぱりよく鏡見てこうやってやった時に、はい、右手だけあの片腕だけ、はい、片バサミだけでかいカニいるでしょ。ありますね。あんな感じだったもん。足とかも結構自信あったんだけどね。はい、だけどもう全然。今は細い。ああ、そうです。足はねやっぱりねトレーニングもかなり少ないしね。でもこの前写真並んで。一緒に撮らせてもらった時、うん、あの時は胸だったね。胸そうですね。鍵谷さんでも足僕より太かったです。あ、そう、はい、並んでだ太いだけじゃない。体重がさ70何キロ6キロとかあるもん。あー、そうなんですか。今72でしょ。2ぐらいですね、はい。で身長が74ぐらいですね。でしょ、俺67ぐらいしかないから、はい、単純に太い、ね、太いですね。だからそのマッチョの意味じゃなくて、はい、ただ脂肪が乗ってデブいだけ。あー、そうなんですね。腕とかでもやっぱり、はい、なんか腕周り40何センチとかっていう人いてても、はい、なんかこう棒みたいにボーンっていう人と、はい、ムキムキってなって太い人といるでしょ。そうですね。でもムキムキってなって太い人っていうのはやっぱり脂肪量が少ないけど、腕みたいにボーン、あー、棒みたいにズドーンとまっすぐなってる人っていうのは結構脂肪乗ってるから、はい、あんまりメリハリがないよね。あ、なるほど。だから脂肪でもやっぱりその厚みで太くなるから、はい、だから今は多分ねトレーニングしてないから脂肪で多分太いのもある。まあ、太くないんだけど、はい、あると。しかしさ、この間胸トレしてた日さ、はい、俺帰ってまだやってたでしょ、はい、あの後、ま、どれぐらいやあの後どれぐらいやってた
あの後多分30分ぐらいですね。じゃあトータルで2時間ぐらい。そうですね、2時間ぐらいですね。はい、なるほどね。じゃあやっぱ結構やるんだね。しかもそんなにインターバルも長く取ってなくて結構ずっとやってるもん。そうですね、ちょっとなんかどんどん足りてないなっていう風な感情に駆られて。あ、そう。はい、ガンガンにちょっとやってしまいますね。それを回復はするの？筋肉痛はどうの？出ないの？筋肉痛がね、ちょっと出ないと不安になるんですよね。ってことは毎回出るまでやってるから出てるってこと？出る時もあればね、ちょっと出ない時もあったり。今はどっかに残ってるの？今日は残ってないですね。今の段階ではどこも筋肉痛はない。残ってないですね。不安になってる。ちょっと不安です。はい、やばいね、しぼんでんじゃないかもしれないですね。まあでも上野さんはなんか筋肉痛が出るのが正しいわけじゃないみたいな。いや、そうだね、はい、まあ、それも科学的に言われてるよね、はい、どっちがいいかっていうのはちょっとね、はい、賛否両論いろいろあるけど、はい、まあ、でもやっぱり分かりやすくて筋肉痛ある方がね、効いてるかというかね、ありますね。はい、胸は、まあ、得意だし好きだというんだけど、はい、そのどこが出やすいとかありますか？筋肉痛はでも胸ですね、一番。胸やっぱり、はい、他は背中ですね、次は背中。はい、その次は足とかかもしれないです。足、はい、足より背中の方が出る結構。足はだいたいこの、そうか、もうなんかだいぶ時間が経ってきたな。なんかちょっと次はあれだね、そのトレーニングサイクルの話とかちょっと聞きたいね。ああ、そうですね、うん、はい、ちょっと次の動画にしようか。はい、なんかトレーニングサイクルね。はい、染め流トレーニングサイクル誰が聞きたいね。どんないるよ、そら、ね、アムロ好きと栄光好きの人がいるよえ、ぜひ教えてあげるよ俺しか受けてないけどね、はい、多分ね、見てる人もあんま受けてないまあ、得意部位は胸で、筋肉痛が出ないと不安になって、1日2時間ぐらいやってみたいな話か。そうです ね、それでよかったんでしょうか、今回のまあ、よかったですかね、ね、はい、はい、よかったと信じて、はい、まあ、今回のね、グッドボタンの数でよかったのかどうか判断しましょう。お願いします皆さんよろしくお願いします、ね、罰押さないでくださいね、はい、ということで動画の方よろしければグッドボタンとチャンネル登録もお願いいたします。ではまた皆さんお会いしましょう。さよなら。